こんにちは。新しく時計を買ってきました。今までね、これで何個買ったんだろう。これではなくて、これでもなくて、はい、この中のどれかです。はい、これですね。ルイ・ヴィトンの時計を買ってきました。はい、どうだろう。ちょっと出しますね。これね、あ、そうだ、手袋しよう。これです。時計店で見たときは、あ、これいいなと思って買ったんですよ。はい。どうですか。ルイ・ヴィトンの時計です。はい。これダイヤが入ってるんですよね。ただ、あと、今何時だかね、見づらい。正直言って。何時だか見づらいですね。何時だか見づらい。これ今現在、7時20分なんですね。パッと見てね、見づらいな。時計、時間を気にしないでね、いる分にはいいです。はい。で、あとね、これはクォーツです。ね、自動巻きじゃないですね。電池式。で、結構ね、ちっちゃいようで、ずっしりした感じがしますね。で、裏側には、100メーター、スイス、メイドって書いてますね。で、ステンレススチール、ルイ・ヴィトン。と書いてます。はい。で、ベルトも、ルイ・ヴィトンって、刻印がありますね。これは、ジェネリウムレイター。わかんないな。わかんない。じゃあね、実際につけてみましょうね。腕にね。つけるとき、外すときね。これ結構ね、意外としたんですよ。あ、ちゃんとね、バックルも、この刻印が入ってますね。お、これはちゃんとしてる。ちゃんとしてますね。腕が細いので、こんな細いやつでも、2番目になっちゃうのかな。ちょっとね、つけづらい。手袋してるんでつけづらいですね。適当な位置に差し込んできて、で、これを通して。おっと、通しづらい。通しづらいね。ちょっと外そう。やっぱり素手でないとダメだ。素手でやれば、すっと入るかな。すっと入りますね。で、2番目の。ちゃんと入りました。ね、素手でないとダメ。で、ちょっとね、これ緩めにね、つけるようになってるみたいですね。はい。どうだろう。結構実は重さがあります。重さがありますね。値段は、特別します。特別な値段がします。はい。どうですか。さりげないおしゃれですよね。とてもいいと思いますね。ただね、何かのイベントの時ぐらいしか使えないかな。ちょっといまいちですね。はい。はい。で、ルイ・ヴィトンの時計を買ってみたという話です。はい。値段はそこそこしました。ただね、ただちょっとね、どういう場面につけていったらいいんだろうっていうところですね。もうパッと見てルイ・ヴィトンなんでね。あんまり、こう、なんだ、仕事ではつけていけないかな。まあ、ちょっとおしゃれの一環で、余裕があったんで、買ってみました。はい。では以上です。